皆さんこんにちは、書道家の上平大我です。今回の動画は久々の毛筆シリーズです。ということで、今回もですね、基本点画である点節、こちらの書き方を解説していきたいと思います。以前は右払い、左払いの書き方の解説をさせていただいたんですが、今回は点節をやっていきます。点節もですね、苦戦されている方、結構多いということですので、今回はやっていきたいと思います。早速いきましょう。まずですね、ダメなパターンというか、よくあるある、よく見かけるパターンやっていきたいと思います。一番最初にトンと斜めに打って、そしてここまで行って、ここまでいいのに、ここからグッと押さえつけてしまう人、いらっしゃいます。グッと押さえつけることによって何が起こるかというと、ここの角が下がってしまうんですね。角が下がってしまうということ。それから今押さえつけてしまったので極端に太くなってしまいましたよね。こうなってしまうとあまりかっこよくありません。それからもう一つよくあるパターンです。今、ここの筆管、持ち手の部分を筆管というんですが、この筆管をですね、トン、斜め、回して、こう持ってきてしまう人。これもあるあるです。よくいらっしゃいます。これは何が起こるのかというと、まず今ぐるっと回したことによって頭の部分は出ました。ですが回していくと筆こうなりますよね。もうここで分かっていただいたかと思うんですけれども、細くなってしまいます。線が細くなってしまいます。なので筆管は回さないようにしましょう。この2つが私が普段教室で指導させていただいている中で多いなと思う点節苦手な人あるあるパターンだと思っています。ではどのようにこれを改善すればいいのかというところのお話をしていきます。それでは今から丸のパターンですね。しっかりと解説をしながら進めていきます。丸のパターンやっていきましょう。ということで、どうすればいいのかというところですが、もうとっても簡単です。もう何も難しいことを考える必要はありません。支筆、一番始まりの点、しっかり斜め45度、この角度を打ち込みます。打ち込んでいただいて横に進んで、この角度のまま曲がる。そして同じ最初の角度のまま離す。ただこれだけです。今イメージでいくと同じ角度の点がいっぱい連なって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 最後この形ができているというイメージです。ですので先ほどお伝えした筆管はもちろん回さないですし、そのまま止まって横に進んで止まってこう進むだけという感じです。どうでしょう。こう聞くととっても簡単そうに聞こえませんか。止まって進んで同じ角度のまま曲がる。しっかりと止まって斜め行って止まってグッで、今止まって止まって止まってっていう3箇所しっかり止まっていきました。始まりの点、支筆と呼ばれる部分、それから最後の部分収筆、またはですね起筆収筆という形で、書くんですけれども、この辺りしっかり止まっていくことがまず楷書体の基本です。もちろん今回お伝えしているこの点節、ここもですね一度しっかり一時停止してから進みます。これ非常に大切ですので覚えていてください。これそのままスーッと進んでしまう方いらっしゃるんですね。そうだとメリハリがつきません。ですので美しく書くためには止まって進んで止まって進む、この止まっての部分が結構大事だったりしますので、もしですねリズム感つかめてないよという方がいらっしゃいましたら、この動画を見ていただいて、リズムってあったんだっていうところで気づきを得ていただき、練習に活かしてみてください。ではここから実際に字を書いていきたいと思います。はい、ではここから実際に字を書いていきたいと思います。先ほどお伝えしたポイントを踏まえながらやっていってください。もちろん皆さんもこの動画見ながらですね、良ければ書いていただければと思います。では口という字を書いていきたいと思います。まずは口です。トン、まず斜めに支筆しっかり決めます。そしてぐーっと持ってきて止まります。で、ここ見てください。ちょっと内側に入れるということが口を書くときのポイントですので覚えておいてください。そして横、線を書くときにちょっと細身にドンと入れます。で、ぐっと持っていってここで止まって斜めに行って止まって離します。で、今このラインとこのライン見たときに少し長く、少し短くという形だと思います。これはなぜかというと最後の一画をですね、ここから入れてキュッとしっかり閉じてあげて、ここが出るような形で書くからです。これに関しては行書の書き方の流れが、
こういってこう閉じるんですけど、この流れに起因しています。なのでここがしっかり出ますよという形ですので覚えておいてください。はい、続きまして転接からの羽をやっていきたいと思います。もう先ほどと考え方は基本的に同じでございます。特に難しいことは考える必要はありません。しっかりと止まって進んで止まって跳ねる、止まって進んで止まって跳ねる、このリズムを何度も繰り返して練習してみてください。止まって進んで止まって跳ねる、しっかりとこうグッと持っていただけると力強く細すぎない羽ができます。羽に関してよくあるあるパターンはですね、これもまっすぐ進むパターンと一緒なんですけれども、止まって進んでここでこう回してしまって細くなる人いるんですよね。筆は回さないというのを覚えておきましょう。回さずもそのまま固定です。このままぐーっと持っていって、このままこう持っていく、このままもうただそれだけです。あんまりですねぐるぐる回さないっていうところがまずは基本的なことになりますので覚えておいてください。それから今上から下への羽をやりましたが、続きまして下から上の羽です。これもですねあるパターンやりましょうか。まっすぐ行って今回しましたよね。これは NG です。もう下から上に行く時も同じです。しっかり止まってまっすぐ行って止まって離す。で止まっての箇所なんですけれども、一度穂先を立ち上げます。穂先を立ち上げます。ではやっていきますね。止まってまっすぐ行ってちょっと立ち上げて1、2、3のリズムでこの角を作ってあげるとかっこよくなるのでやってみてください。もう一回いきますね。ここに行きましょうか。こっちにしようかな。こっちにしますね。止まる、進む、1、2、3。ちっちゃな空を描くイメージですね。簡単に言うと。ただ基本的にはもうまっすぐ行って止まって跳ねる。これが一番基本なんですけど、こういう形でちっちゃな句を書くというのもできますのでやってみてください。はい、では一番最後にまた文字を書いて今日は終わりたいと思います。基本を使って書いていこうと思いますが、先ほど口を書いたので今度はひという字を書きましょうか。止まってぐっと持っていく、1、2、3で、先ほどのひじゃない、先ほどの口ではですね横が出ましたが、ひはここが出るように書いていきますので覚えておいてください。出るのはこっちですと。そしてこの横ですね使っていくので、皆さん苦手な雨冠やっていきましょう。外側にしっかり外側に向けて横で止まって跳ねる。これをしっかり覚えておいてください。で、少し今筆を立ち上げました。この立ち上げるっていうところも結構ですね重要なポイントになってきますので、筆を立ち上げて跳ねるっていう方法も覚えておいてください。基本的には横に行ってそのまま降りる、横に行ってそのまま跳ねるっていうところが基本ですが、立ち上げてからですね方向転換をするっていう方法もありますのでやってみてください。こうしてちょっとだけ立ち上げるんですね。少しでいいです。もうこれ上げちゃうと二度書きになってしまいますので、少し立ち上げて止まって角度は一緒ですよ。同じ角度のまま持ってくるというイメージですね。というわけで今回の動画は以上になります。とっても簡単だったと思います。誰でもすぐにできる、そんな方法を今回はお伝えさせていただきましたが、いかがでしたでしょうか。ぜひですね、練習をするときにこの方法試してみてください。今まで転接うまくいかなかったよという方は、まずは頭の中を空っぽにして、そして同じ角度で曲がるだけなんだという認識でやっていただくと、かなりスッと入り込んでですねできるかと思いますのでやってみてください。というわけでこの動画役に立ったと思ったらチャンネル登録、そして高評価、コメントいただけますと嬉しいです。またですね、毛筆に関する解説もどんどん配信していきたいと思いますので、これからもよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。